皆さんこんにちは、食べトレディオチャンネルです。今日はまさかのおやつで腸活、豆乳でミルクくず餅ご紹介していきます。材料はご覧の通りです。今回は腸活レシピですので、くず粉は本くず粉もしくは吉野本くずと書いてあるものを選んでくださいね。では早速作っていきましょう。本くず粉を水で溶かしていきます。今回は時短のため水で溶かしましたが、直接豆乳 400g に本くず粉を入れて溶かしていただいても大丈夫です。ただ溶けにくいので5分以上くず粉を豆乳に浸してから作ってみてください。濃いめのくず餅になります。出来上がりの硬さも少し固めに仕上がります。お好みの硬さを見つけてみてください。火をつける前の鍋に豆乳、溶かした本くず粉、メープルシロップ、自然加塩を入れてよく混ぜていきます。すみません、塩を入れ忘れました。塩を入れると味が引き締まるので、ひとつまみしっかり入れてくださいね。よく混ざったら火をつけていきます。最初は中火です。とろみが出てくるまでひたすら混ぜていきます。この時右回り左回りどちらでもいいので、どちらか一方方向で回し続けてみてください。その理由が知りたい方はぜひ食べトレ体験会へ来てくださいね。ちなみに私は右回りで作りました。とろみがついてきたら弱火にして一気にかき混ぜていきます。だいたいカスタードクリームくらいの硬さになったら OK です。火から下ろしたら水で濡らしたバットにすぐ移していきます。表面を軽くならしたら今度はラップをしていきます。この時ラップは生地にしっかり密着するようにつけてください。上から保冷剤をのせて冷蔵庫で30分以上冷やします。しっかり固まったのを確認したら、あとはお好みのサイズにカットしてください。器に盛り付けたら完成です。このまま食べても美味しいのですが、お好みで上からきな粉やココアパウダー、最初に入れるシロップの量を調節して、上から黒蜜などをかけてみても美味しいですよ。アレンジ自在です。
この動画は食べトレシニアインストラクター渡辺好美がお送りいたしました。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。